どうも、奈良です。今日も相場分析やっていきたいと思います。今日は、ビットコイン、リップル、イーサリアム、OMG コイン、IOC、ネムの方やってまいります。今日市内通貨相場分析市内通貨もありますけども、クオンタムが 10%、 ライトコインが 10% っていう感じで、この2つがね、ビットバンクの中では結構上げてきております。で、OMG コインも 8% っていうね、結構上昇していて、ビットコインがね 1% プラスですので、まあ、全体的に見るとですね、アルトコインのターンがもう来てるなと、いうふうに思っております。で、今後の展開もちろん、このまま上げるのか、それともですね一旦落ち着くのかっていうところも含めて解説したいと思いますので、ぜひ最後までご覧ください。はい、じゃあ、今日は記事がですね、まあ、ざっとこの見出しを見て、今日の流れというのを見ていきたいなというふうに思っております。1個をね集中するよりも、全体の流れ、まあ、ものすごく大きなニュースというのはあんまなかったんで、はい。まずはビットコイン先物 ETF2 日間で運用資産10億ドルを達成。まあ、これは昨日の時点でね言われてましたので、まあ分かってると思うんですけども、アメリカでブロックチェーン普及活動ということですね。ブロックチェーンの、まあ、アフリカはですね、まあ結構人気はあるんですけども、まだまだそのインフラというかですね、設備が整ってなかったりしますので、そういったのが今普及してきているよっていうところです。はい。あとはまあ、あと気になるところで言ったら、やっぱこれですね、ビットコイン過去、最高値更新で、アルト市場に資金流入ということで、まあ、これはね、相場の値動きからもわかる通り、今アルトの方が少し上げてきているっていうところをね、見てもらえばわかるような、まあ、記事になっております。リップルネット中東2カ所の、金融機関が加入っていうふうに書いております。一つは確かカタールやったかな、カタールやったと思います。で、もう一つ中東の小さい国だったと思うんですけども、リップル社もですね、こうやって、徐々にこう枠を広げていって、まあ、結構リップルはね、地盤固め結構ね、もう2年ぐらい前からしっかり、まあ、2年以上前からやってるんだろうけども、まあ、頻繁にねこういうニュースに2年前ぐらいから出るようになってきていますので、どんどんこの地盤を固めて、まあ、リップルとしてのですね、まあ、なんていうんですかね、まあ、差別化ですよね、他のコインとのを一生懸命測っているなっていうのが分かりますと、はい、いう感じですね。カナダも、3種類の仮想通貨関連 ETF を申請中ということです。まあ、資産運用企業って書いてますけども、アメリカ同様ですね、やっぱり各国でこういう ETF のね申請が行われて承認されるみたいな話になってくると、国民がねどんどん参入しやすくなって、株しかやってない投資家もですね、やっぱり目に触れる機会が増えてくると、流入とかね、資金の流入につながってくるんじゃないかというふうに思っております。はい。まあ、最高値更新とかですね、そういったのが多いですよね、ここ最近だと。はい。まあ、そんな感じの記事ですね。まあ、一日の流れはだいたいこんな感じですっていうところです。はい。で、まあ、まずはバーンスを見ていきたいなというふうに思います。今日は結構上がってるんじゃないですかね。47万3000円ですので、バーンス結構高くなってるんじゃないかなと思います。バーンスですね。47万3000円。で、バーンスが58万7207イーサリアムですね。はい。58万7207イーサリアムですね。はい。昨日がだいたいですね、2400億ぐらいだったんですよ。一気に30億ぐらい上がってきましたね。まあ、バーンスも増えて、なおかつ価格も上昇しているので、一気に30億ぐらいね、2777億、まで、跳ね上がっているっていう感じで、ものすごい量がね、もう今昇格されて、どんどん減ってきていると。イーサリアム自体が減ってきているということです。減れば減るほど、まあ、たまにね、この解説もしてるんですけども、まあ、これずっとね、これ、何が上昇しているのかというと、イーサリアムの量が増えていってるわけですよ、これね。でも、アップデートを開始してからですね、バーンスって言って、今度は減らす量も増えていってるわけですね。で、だんだん緩やかになっていって、増える量も増えてくるので。大体ですね、日付としましては、まあ、2022年の1月のもう末ぐらいですね、になると、ここから一定になってくると
というふうな感じです。まあ、一定どころかなだらかにちょっと減ってくるんじゃなかろうかというような動きになっております。これが何を示しているのかというと、もちろんその価格、そのイーサリアムの量が少し減ってくるっていうのももちろんあるんですが、減ってくると希少価値が出てですね、やっぱりその価格というものが上がりやすくなるんだよっていうところは、まあ一つね、頭に踏まえておいた方がいいかなというふうに思います。はい、じゃあ、4時間足ビットコインから、見ていきたいと思います。最高値更新しましたね。はい、で僕が言っていたですね、750万円付近っていうのが、ドル建てでいうところの最高値更新ラインですよと、今この書いたね、このラインが最高値更新ライン、でここが日本の、日本の最高値更新ライン740万円付近ですので、この辺なんですよね。で、今回上げてきたのが766万円まで、上げて、で今調整ターンというか、まあ、こう下げてきているという状態にあります。これはもうまさしく調整の範囲内で、今からまたね上を目指していくような動きっていうのは、まあ、見せてくる可能性十分あると思いますし、最高値更新したということはですね、まあ、これで終わるわけはなく、まあ、年末に向けてね、まあ、付箋として上げていくよという、まあ、付箋を見れたんじゃないかなというふうに思っております。でこの上昇トレンドがこうありますので、まあ、ここを割らない限りはまだね上を目指せるっていうことになりますので、買っていきたい方はですね、まあもう今ちょっとね下髭大きく作られておりますけども、まあ損切りラインをこのね729万とか730万円付近の、このここでねサポートされている部分でサポートされてたら、買っていけばいいかなというふうに思います。怖い方はですねしっかりとこのね、765万円の最高値を上抜けしてから乗っかっていくっていう手法がいいかなというふうに思うんですけども、まあ、結構高値掴みでね、抜けたはいいけど一気にバタバーンって下がる可能性もありますので、その見極めは結構出来高とかですね実体戦レベルで残してきているかとかですね、そういったところを見た状態で乗っかっていくというふうな戦略をしてみてください。まあもういよいよ切符は手に入れたって感じですね。年末にまあ爆上げ、まあもしかしたら1000万近くですね、僕の予想としては980万円ってまあどっかの動画で言ったんですけども、まあ、フィボナッチを引いてみたらそれぐらいまで上がる見込みがあったんですね。ですのでまあそれぐらいまでは上がる可能性全然あるかなというふうに僕は思っております。もちろん1000万円超えるというね話ももちろんありますし、まあこれはね夢物語ではない話だとは僕はねもちろん思ってるんですが、いずれはね1000万超えてくると思うんですけども、あとこの2ヶ月でね、超えてくるかというと、まあ、フィボナッチとか、まあ、そういったところをね考えると、まあ、980万円ちょっと、1000万はいかんけども1000万ちょっと前ぐらいで売り叩かれるみたいなね、しかもフィボナッチのラインを、意識している投資家たちが一旦利確一時利確みたいなね、そういった税が来るんじゃないかなというふうに思っております。はい、じゃあ続きましてイーサリアムです。じゃないリップルです。はい、すいません。リップルも上げてきたんですけども、この三角持ち合いはまだ抜けきれておりません。で、まあこれ見てわかる通り、僕はいつも言ってるこのダブルボトムのねこの W の形を、推移していて、この形っていうのは基本上に行きやすくなっている形になっております。どこをどうしたらね抜けやすくなるのかっていうと、この W の真ん中の山のこの最高値の高値をつけた場所、ここを上抜けするとですね一気に買いが入ってくる可能性があると思います。ただしこの下降ラインもここでね交差しておりますので、この2つをね抜いていってもらうとですね、結構強い上昇波が来るんじゃなかろうかっていうふうに僕は思っております。今買っていけるのかっていう話になってくるとですね、今ちょっとじわじわ上がってきて、上がってきてからの調整ターンに入っております。で次のね抵抗体っていうところを考えると、ここなんですね。まずは直近で見せたこの下げぼった場所、ここですね、128円のところ、ここでしっかりサポートされるかというところがまあ一つ目で、もう一段階下げてきたなと思ったらですね、
126円、ここでサポートされる。まあ、この2点が、まあ、聞いてたら、まあ、結構、まあ、またね、上を目指していけると思うんですが、まあ、ここですよね、125円のこのラインっていうところを割ってくると、ちょっと悲観かなというふうに思います。ここ、ダブルボトムのこの上昇で上がってきてると思いますので、このダブルボトムのこの上昇のネックラインを下掘ってくると、まあ、結構悲観には走るのかなと。いうふうに思いますので、そこはね一つ皆さん注視しておいた方がいいとこかなというふうに思います。価格としては125円付近ですね。はい、っていう感じです。で、今入れていけるのかというと、もうさっき言ったみたいにここでねちゃんとしっかり、サポートされているのであれば今買っといて、でもう一段階下げてきても買う、でもう一段階下げるとなると、まあ、損切りみたいなね、中期的にはそういった目線でいいと思います。はい、長期的に見たら今買っていってですね、まあ、ここ下線タッチまで許容するということができれば、まあ、いずれは上がってくると思うし、スウェルの、ね、話もまだ残っていると思いますので、まあ、いいかなというふうに思っております。とにかく今アルトターンが来ているので、まあ、結構ね上昇しやすくはなっていると。で、誰かがコメント欄にも書いてたんですけども、取引所がですね訴訟の問題がリップルってありますよね。その訴訟問題が解決するまで取引を中止している取引所があると、ですので資金が入りにくくなってるんじゃないかなっていうふうに、おっしゃってる方もいましたけども、日本の、ね、金融庁の認可を取ってる日本の取引所が、ね、もう全然そこを関与しておりませんし、まあ、結構ですね有名どころというか大御所のところは結構もうね取引を再開してたりしますので、まあ、そんなに影響することはないと思います。そこの取引所でしか買えない状況だったら、可能性としてはあるんですけども、まあ、例えば僕だとですね、ビットコインで買えなかったらバイナンスで買おうかなとかですね、じゃあビットコインじゃない、ビットバンクで買えなかったらバイナンスで買うとかですね、その取引所って自分で選ぶことができますので、はい、一概にそれが原因で上げきれないっていうことはないと思います。単純にターンが来ていないっていうのと、明確な指標というところをねまだ打ち出せていないんですね。はい、まあ、ここもねこういう風な下降ラインも引けると思いますし、このダブルボトムを上抜けて してもいませんし、三角持ち合いを上抜けしてもいないので、今はですねそういったある程度の指標待ちですよね、アクション待ちみたいなところがあると思います。ですのでそのアクションが起きたらですね、やっぱりこの先端部分まで横横してきましたので、結構パワーを貯めているということで、まあ、どっちかにポンと抜けやすくはなると思っておりますので、まあ、仕込むなら今のうちに仕込むのがまあ一番いいのかなというふうに思いますので、ぜひ参考にしていただけたらというふうに思います。はい、まあ、そんな感じですかね、リップルは。はい、はい、続きましてイーサリアムですね。今日イーサリアムがですね、まあ、7% ぐらい上げてきていて、主要銘柄のビットコイン、リップル、イーサリアムの中ではまあ一番上げてきているよと、いうことになっております。上げて今調整ターンには入ったんですけども、まあ、そこまで下げずにですね、まあ、なんとか買いとどまって、この上ひ、下ひげですね、下ひげを結構今長くつけて今こうやってね上がってきております。ただし最高値を更新していませんので、2本立てだと2本のね最高値、円立ての最高値はもう抜けてきましたと。ただまあ上ひげをつけてね、上ひげつけて実体線では戻してきてるんですが、今度はやっぱドル建てですよね。ドル建てがこのちょうど50万円付近のここになります。のでここをね抜けるまでは、まだね上がってもらわないと困るよっていう風な感じです。でビットコインが最高値ドル建て でもですね、最高値更新しましたので、ここイーサリアムもね順当にビットコインが行けばですね、そのうちに抜けてくるという風に思っております。ただ、まあ、ちょっとしたね、こういうね、下落っていうのはあるかもしれません。ちょっと深掘った。その時はですね、45万3000円っていうね、このラインは、やはりここでね、ツートップつけた場所ですし、結構ここはね、買い支えられる場所にはなるんじゃないかなというふうに思います。もっと直近で言えばですね、ここですよね。46万2000円。ここは一旦上げてからの一旦ね小さな調整があって下げ止まった場所です。そこもですね直近の短期的に見るとですね、まあ
いいと思います。ここで買い支えられたら買っていくっていうのはいいと思います。はい、ですので、もう今もうね、間に合わなくなっちゃいますので、もう買って、現物買いをしたい方はもう買っていっていいと思います。そして、落ちてきても買う。で、こう、さらに下掘るようであれば、一旦、損切る、みたいな形で。で、乗っかっていきたい方はですね、ここで乗っかるのもいいんですが、ここを上抜けしてね、うん。まあ、安定してね、乗っかっていきたいよという方は、まあ、ここのドル建ての、最高値を更新してから乗っかっていくっていうのが、まあいいのかなというふうに思いますので、ぜひ参考にしていただけたらというふうに思います。で、このアセトラ状態なんですけども、アセトラの先端部分が、だいたい1月の1日なんですよね。ちょうど、新年明けましておめでとうございますの時に、ここのね、先端部分がなっておりますので、まあ、アセトラ一回上抜けしておりますので、上抜けしたら今度ここの線をこう伸ばしてもらって、こういうアセトラで考えとけばいいかなというふうに思います。さらにここをね抜いてきたってなると、まあ僕はねイーサリアムはやっぱり2月のバーン数とかの影響もね考えると、うん、まあ倍ぐらいだから100万円台は目指していけるんじゃないかなって僕はね正直115万とかねそんぐらいだったかな。一回ね、僕も過去の動画で話したことあるんですけども、115万円から16万円ぐらいは一旦ね、値をつける可能性というのはあると思ってますので、まあ将来有効通貨のね、有効株みたいな感じに言いますと、有効通貨の中では、まあかなりね、上げる可能性高いんじゃないかなというふうに思っております。はい。はい、じゃあ続きまして、OMG コインですね。はい、OMG コインです。ちょっと見にくいですね。OMG コインは、まあ、ここから引けるね、この下降ラインがあったんですけども、完全にぶち上げてきましたということになっております。で、こういうね、三角持ち合いを形成してたんですが、完全に上抜けですよね。はい。で、僕はここを話しておりました。上抜けしたら結構飛ぶよと、言っておりましたけども、実質、まあ、ここ上抜けしてからというものを陽線続きで、まあ、どんどん上げてきた、来てると。で、少しこの辺でね、上根を重くして上髭、ついてますので、一旦どっかでこの辺でね、調整というか、一回挟む可能性はあると思います。もうちょっと上に行ったらですね、ここから引ける、このトップをつけたね、1800円のラインっていうのがありますので、まあ、ここは一旦ショートとかですね、利確の、まあ、基準になりそうなんで、まあ、一旦調整するんじゃなかろうかというふうに思っております。今ね、トップをつけた場所も、まあ、この実体線レベルでトップをつけた場所ですので、まあまあまあ、今ここの調整がどこまで下げぼるかというところは、まあ、見といた方がいいかなというふうに思います。下がってきたらですね、一旦は、ここのね、1652円とかですね、その辺の、まあ、ここで少しモヤモヤして、ここではですね、ネックラインで、この辺でも聞いてますよね、のラインまで下げぼる可能性っていうのは一つあります。でもっと短期的に見ると1712円ぐらいのこの辺のラインですね。はい、ここでね買い支えられるのであれば、まあ、買っていけばいいかなというふうに思います。はい、で、ここのね、直近つけたこの1800円を抜いたらですね、いよいよ最高値を目指していくと思います。ここでつけたトップですね。2000円台を目指していくと思いますので、まあ、とにかく、まあ、この1800円を上抜ける前にですね、ここをね、前に仕込んどくと、そして仕込んでから、待つと、いう風な手法でいいと思います。一旦ここ三角持ち合い上抜けしましたので、どちらかというと、ここから上昇て、上昇のね、ターンに入っていくかなというふうに思います。で、今もやついてる理由の一つとして、ここのね、実体レベルの、ここでね、売り叩かれているっていうのもあるし、RSI もですね、もう結構、ちょうどね、買われすぎ水準のね、ギリギリのところまで来ておりますので、まあ、ちょっと買い渋っている状況だと思います。はい。だから、ここからちょっと調整してからまた上を目指すとかね。そういった展開もあると思いますので、ぜひ、チャートを見といてくださいというところです。はい、じゃあ続きまして、ネムです。はい、ネムですね。ネムはですね、まあ、6%、7% ぐらいですかね、上げてはきたんですけども、まあ、この下降ラインですよね。
トップをつけてからの、直近でね、トップをつけてからのこの下降ラインがあるんですけども、ここにちょうどね、タッチのところで調整に入ったということになっております。ってことは、やっぱこの下降ラインは効いていると見た方がいいですね。はい。で、もうちょっと上に行くとですね、この 21.7 円ラインがあります。ここがね、ここを上抜けしないとなかなかね、次の段階いけないと。ここでトップを作った場所ですけども、この辺でもね、すぐ売り叩かれているという現状がありますので、ここ上がってきて、まずはこの下降ラインを上抜けする。で、次はやっぱりここをね、一番重視するべきだと思います。はい。この 21.67 円ライン。ですので、まあこれ先端部分がですね、もう25日まで、あと4日ぐらいで先端部分まで来ますので、まあそのうちにどっちに抜けるかというところを見とけばいいと思いますし、乗っかっていくのであれば、やっぱりこっちのね、21.7 円を上抜けしてからですよね。はい。現物買いの人は今買っといて、今タラタラと落ちてきたとしてもですね、この、18.9 円ですね。はい。要は2円ぐらいの幅落ちても大丈夫だよと、損切り許容できますよと、いう方は、まあ今全然買っていけると思いますし、まあこういうふうにね、近くでチャートを見たら結構下げてるように見えますけども、言うて2円幅ぐらいなんですね。はい。って考えると、まあ今買っていくのも全然ありかなというふうに思います。なんなら今買っといて、落ちてきてここでリバってもここでも買っていくみたいなね。そういった手法でいいと思います。で、下抜けたら一旦逃げるみたいな。うん。まあそういった感じですかね。まあネムはですね、今日記事も出てましたけども、まあネムだけ一人負けしてますよね、みたいな。他の通貨は結構上げたりもしてきてるんだけども、ネムだけはあのシンボルのですね、スナップショットのあの期待上げの時以来、まあ、ずっと下げ相場で人気がなくなっているみたいなね、そういった雰囲気を言われております。でもですね、そういった通貨ほどですね、後々ボーンと上げることはありますので、まあ、もちろん、本格的に投資するというよりは、宝くじ的にね、一応相場分析とファンダメンタルとか考えた上で買いはするんだけども、まあその少額の範囲で、まあ、いずれポーンと跳ね上がったらいいなというふうな期待を込めて買うのはいいかなというふうに思っております。はい。はい、じゃあ続きまして、IOST です。はい、IOST ですね。はい、IOST は、あんまりね、大きな値動きは見せてきていないというふうになっております。で、こういう下降ラインが引けるんですけども、結構ね、じわじわ落ちてきてたんですよ、もともと。ここのね、一番買い支えられてほしい、このラインは守ってるんですが、ここでね、じわじわとこう、ね、落ちてきてたわけですね。こうやって、下降ライン。ただ、ここでね、大きな上昇を見せ出して、今度はこの下降ラインを上抜けしましたよね、ここで。で、しっかりですね、またここに戻してくるんじゃなくて、下ヒゲ、上ヒゲ、どちらもね、強い、買われ方をしていると。買われたり売られ方をしていると、いうふうになっております。ですので、まあ、ここら辺もたつくと思うんですが、まあ、最終的にはですね、このディセトラの、ここ先端伸ばしていただいて、こうやってね、ディセトラ状態になりますので、先端部分が、26日、ですので、あと5日ぐらいね、ありますので、その間にどっちに抜けるかっていうところで見ておけばいいと思います。IOST まだ買ってないけど買いたいという方はですね、今買っといていいと思います。はい、今買っとく。まあ、さっきのネムと似てますけども、ここね、下掘ってきて、ここね、そこでついたこの 5.5 円ライン。そこでね、多分買い支えられる可能性高いと思いますので、その時にもう一玉入れる。抜けてからもう一玉入れると3段階でね、トレードするっていうのはありだと思います。ただし、この 5.5 円ラインですね、ここを下掘ったら結構強い下落が来ると思っていて、この辺柄空きですよね。っていうのを考えると、サポートされる線がね、ありはするんですけども、結構弱っちいね、かなと、あんまり聞くには聞かないかなというふうな線があることはあるんですが、うん、まあ、結構大きくね、売られる可能性というのがあると思いますので、まあ、そこだけ警戒基準を持ってですね、
まあ慎重に買っていけば、まあ全然変えていくのかなというふうに思います。iOST もちょっとリップルでほどではないですけども、急にね、ストーンと上げてきたりとか、そういったことありますので、投資の仕方としてはですね、ネムと同じでいいと思います。そのお金をね、どれくらい入れるかという感覚で言うと、まあ宝くじ感覚で、とりあえず買っておくと。いうふうにした方がいいと思います。まあ僕はですね、正直宝くじ感覚というよりは、ネムには投資しないので、ネムに投資しない分結構、手厚くね、IOST の方は買ってますし、まあ、僕はね、 0. 何円の時から持ってる曲がまだ残ってるんですよ。その分に関してはもうとことんね、上がりきったところで売っていこうと思いますので、とにかく今買っていきたいという方はね、この、戦略でやるといいかなというふうに思っております。まあ今後はね、全然期待できると思いますよ。一旦この下降ラインは上抜けしておりますので、まだまだ買われる見込みあるなというふうな動きを見せているというふうに思います。はい、じゃあ続きまして、パレットトークンですね。はい、で今日全体的にはですね、ほとんどがプラスにこうやってね、展示できているわけですけども、まあ唯一と言っていいほどパレットトークンがじわ下げっていう感じになっております。マイナス 2% とかやったですかね、なっております。まあ、ただここ見てもらえば分かる通り、まあ、ここのね、モヤモヤ期間のこの場所ですね、ここは、まあ、一旦ね、こんだけ下げたんですけども、ここ下げたんですけども、リバって、この50円のラインっていうところに戻してきているという状態にあります。はい、まあだから一定数のやっぱりそうやってね、落としたくない税っていうのはまあいるのかなっていうのが確認できますよね。はい、いくらね、このコインチェックでしか買えないトークンで、まあ出来高も弱いとはいえですね、やっぱこうやって買いさせる税っていうのがいるっていうのが、まあ浮き彫りになったっていう例だと思います。はい、で今後の展開なんですけども、まあ今はね、もう長期で持っとくしかないかなっていうところで、ファンダメンタル云々というよりもですね、チャート分析とかを関係なく、どちらかというと今は他の通貨を買った方がですね、パフォーマンスがいいので、うん、これ見てもらってわかりますよね。値動きがもう横一線なんですよね。こういうね、ギザギザではなくて、もう、てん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 っていうのがこう続いているような感じですので、まあ、パフォーマンスとしてはですね、短期トレード、中期トレードをしたい方は、まあ、なかなか入ってこれないと。長期ホールドで、まあ、この企業がですね、どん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 上に行くのをじっと待っとくというような形でしかなかなか変えていけないのかなというふうに思いますので、まあ、そこは一つ参考にしていただけたらなというふうに思っております。はい。まあ、ただし、まあ、ものすごく悪いっていうよりは、まあ、とにかく今人気がないっていうような動きになっているっていうところだけ、覚えておいていてもらえればというふうに思います。はい。まあ、まさにここなんかそうですよね。ここでね、まあ、全然値動きがなかったわけですよ。ここ、見てもらったらわかりますけど、もう横一線。で、下がって、2段階下がってきたときに、あらららら、やばいじゃんっていうふうに思った人いたと思うんですね。ただそこからのこんだけのリバリ方なんですよ。はい。ここも同じで、一旦下見るんだけども、そこから買われてね、上を目指していくっていうことありますので、まあそういった、まあ過去のね、チャートの経験からも見ていけばいいかなというふうに思っておりますので、ぜひ、参考にしていただけたらというふうに思います。ということで、今日も相場分析やってみました。まあ、いろいろね、いい動きにはなってきてると思いますし、年末にはですね、やっぱり最高値更新した後に、どんどんチキンレースみたいな感じでね、どこまで上がるのかっていうようなね、相場が来る可能性というのは結構高いと思っております。ただ、そういった時にですね、特に初心者の方は、ぜひですね、まだまだ上がるぞっていう気持ちではなくて、ある程度のここまでは上がるだろうというね、目安をつけてですね、しかも高望みをしない、本当にね、リアルで考えられる範囲のその利確をするラインっていうのを決めて、しっかりと利確をしてください。そうしないとですね、大丈夫だ大丈夫だで、ちょっと落ちてきてもまた押し目をつけてまた上に跳ねるよねって思ってたら、さらにもう一段階下がって、ああまあまあまあこんだけ上げてるからまだいけるわって思ったらまた下げてっていう風になって、結局ですね、含み益がどんどん減ってきた状態で、まあ逃げるようにね、あたふたしながら終わるっていう、そんなに利益も取れずに終わってしまうみたいなことって、
まあ、よくありますので、ありがちですので、はい、そこをしっかりするためにはですね、まだ上がるだろうと思っても、一旦利確をする。で、その利確した中でしっかり押し目を作って次の段階に行くなというふうにですね、ある程度の根拠を持って確信したら、また、投資をしていく、そういった回転をしていかないとなかなか利益っていうのは残していけないと思いますので、しっかりそこは皆さんねやってみていただきたいというふうに思います。はい、ということで、僕が使っている取引所はですね、ビットバンクとコインチェックになります。ビットバンクの方は、アプリが使いやすくて国内のアルトコイン取引ランキングで1位を取っております。セキュリティ対策も国内の取引所では1番だというふうに言われております。で、コインチェックの方はですね、まあ、取り扱っている通貨が日本一、そして、サービスが充実していて、いろんな、ね、取引だけじゃなくてブロックチェーン技術を使ったあのサービスだったり、こういうパレットトークンなんかもそうなんですけども、IEO といってね、日本初の取り組みで、企業が資金を集めるために、こういう取引所とタイアップしてトークンを配るみたいな、そういう新しいサービスもやってたりします。僕も今回このパレットトークンで結構な爆益を得ておりますので、ぜひね、皆さんも今後そういったサービスを受けたいなと思う方はこのコインチェックも登録してみてください。どちらも概要欄に載せておきます。はい、ということで、今日の動画が良かったと思う人はいいねボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。コメント欄もねしっかり見ておりますので、まあ、特に間違ってるよとかですね、そういうコメントでもいいですし、まあ、要望とかね、今後どうしたらいいとか、いうのもあったら、ぜひ送ってみてください。 DM はですね、なかなかのフォローを、ね、していない方はフォローバックしていない人専用のところにね、その DM のその内容が行ってしまって、僕がね見るのが結構遅くなったりする時があるんですね。ですので、まあ、ぜひね、あのコメント欄に書いてもらって、コメント欄というか、まあ、コメント欄か、動画のコメント欄にね書いていただきたいというふうに思います。はい、ということで今日の動画はこの辺で終わりたいと思います。おっとだ。